はい、皆さんおはようございます。ジョーマジックです。本日はね、8月の27火曜日ですね。今日でですね、上海とお別れでございますということで、チェックアウトがね、朝の11時ですので、それまでね、この辺トイストーリーホテルをブラブラ回ったりですね、ちょっと生放送をして、チェックアウトしたらですね、ディズニーランドのですね、前のディズニータウンっていうところと、あとディズニーホテルの方にですね、今日は回ってみたいと思います。パークの中には行きません。もう昨日でね、パークとはお別れなんですけれどもね、まだまだ周りにはたくさんありますので、そちらを今日はですね、楽しんでいきたいと思います。それではね、まずこちらトイストーリーホテルのね、中をいろいろ巡っていきたいと思います。とても巨大なホテルですね。もう入り口からしてめっちゃワクワクしますね。はい、巨大なバズです。はい、巨大なウッディです。ちゃんと足の裏にはね、アンディって書いてあります。こちらシャトルバスです。はい、ただいま11時半です。こちらね、上海東京ディズニーランドホテルに着きました。こちらの中の動画はですね、また後ほど投稿しますので、そちらの方ね、ご覧ください。いや、それにしてもね、素晴らしいですよ。いやー、もう日本のレベルじゃないですね。日本のね、ランドホテルもかなりすごいですけど、上海はやばいですね。素晴らしい。こちらがロビーです。すごい、上がすごい、柱とつながってるのか、このライト、すげえ。いろんなところに絵が飾られてます。わあ、ベリービューティフル。もういろんなところがね、もうとにかくおしゃれです。トイレもめっちゃおしゃれ。そしてその隣にですね、なんかパン屋さんみたいなところがあります。かわいい。うわー、めっちゃかわいい。欲しいね。パンも超可愛いです。うわぁ、皮、素晴らしい。せっかくなので頼みたいと思います。もうここまで来てね、こんだけ可愛いの見せられたら、もう頼むしかないですよね。いやー、でも全部可愛いんだけど、どうしようこれ。いやー、どれ頼もうかな。すっごい美味しそう。なんで東京にこういうのがないのかが残念ですね。いやー、一つ一つのホテルにこういうの欲しいな。では早速いただきましょう。じゃ、まずはミニーちゃんのケーキいただきます。すごい綺麗。うわー、お上品、サクサクのふわふわチーズケーキですね、これ。クリームチーズケーキ。うんま。日本に来てくれ、これ。お次にミッキーいただきます。いやー、ミッキーすごいよ。値段的にはね、一番高かったです、ちなみに。いただきます。もう、いちごのムースだな、これは。
はあ、お上品、めっちゃ上品、なんか安物じゃない感じ、すっげー美味しいこれ、うん、最後ミニちゃんのドーナツです。硬いダメだ、これじゃダメでした。いただきます。なんか甘すぎない感じ、うん、これが中庭の地図です。なんて巨大な中庭なんだ。日本とはレベルが違いすぎですね、すべてが。これで中庭かい、広すぎる。これは迷路ですね。さあこちら東京ディズニーランドホテル、すごい満喫できました。いや中庭も広々としてるしね、ケーキもめちゃくちゃ美味しかったです。でここにはですね、こういう迷路とかもありましてですね、本当に楽しいですね、まあ、ここの、詳しいね中庭とか、あ行き止まりだし、行き止まりだし帰れない ねここちょっと迷路なんですよ実は、ね。まあ、この迷路の動画とかはね、ちゃんとしたディズニーランドホテル用の動画で投稿しますので、そちらご覧ください。いや迷っちゃった、あこっちかこっちか、はい、ということでね、いやー楽しかった。もうほんとね、せっかく来たならね、このホテル周りもね見たいなと思って、え今日はですねパークに行かずにですね、このホテル周辺をぐるっとね散歩して、え空港に行ってね帰りたいと思ってます。はい、こんな感じですね。えそれではお次にですね、こちら上海ディズニーランドのエクスピアリディズニータウンに向かっていきたいと思います。上海ディズニーランドホテルさらばということでね、こちらになんか出た瞬間またバラ園みたいのがあるんですけれども、このねホテルの横には巨大なですね湖があります。この湖を通って向こうのですねディズニータウンに向かっていきたいと思います。超遠回りですけどね、ぐるっと回っていきましょう。ただいま12時でございます。ランドホテルからですね歩いてディズニータウンに来ました。いやー結構歩きましたけどね、まあでも15分ぐらいですかね、15分ぐらいで着きますね。はい、ということでね、まあ今日はねパーク行かないんですけれども、ここからパークが見えるからねすごい行きたくなっちゃうんですが、でもせっかく来たのでね、この周りも見たいですしね、まあ、今日はお魚がいっぱいいる、湖魚がいっぱいいて綺麗です。うわいいですね、こういうの見ながら歩くっていうのもね素晴らしいんじゃないでしょうか。鳥もいるよ。あ、かわいい鳥がいますね、しかもちっちゃい鳥がいます、ね、こういうのを見ながらね歩くのもいいんじゃないでしょうか。ということでここのね赤い橋を渡ったらもうディズニータウンですのでね、お次あそこに行きたいと思います。ここにもディズニータウンって書いてあります。ちょっと中国語読めないんですが、おそらくなんかショッピングモールだと思います。でしょうかね、すごいガラガラです。じゃあとりあえずここを見てみましょうか、なんかいろいろありそうですね。 あそこにスターウォーズのなんかショーウィンドウが見れます。スターウォーズでしたり、あっちはマーベルですね。でこの前にですねなんかゲートみたいのがあって、で子供たちが遊べる公園みたいのもあります。でこの公園もちょっと後ほど見てみましょう。でとりあえずここのショップ行こうかな。素晴らしい、サインもあります。床がすごい。すごいなこのショップ、かっこよすぎる。この建物には他にもご飯どころがたくさんあるみたいですね。はい、ということでこちらがディズニータウンです。すごい広いんですよここが。でまず何がすごいってここね、巨大なドナルドがまずいるというね。これ夜になるとね光ってました。ちなみにで後ろに見えますのが上海ディズニーランドホテルですね。でこちらのランドホテルの映像はまたね別動画に投稿しますので、そちらの方をご覧ください。
グッズ持ってます。ドナルドのグッズ。この湖がねまた綺麗なんですよね。魚もたくさんいました。でここにね船が止まってるんですけども、この船でね一応一直線にすぐ渡ることはできます、ランドホテルまで。だけど自分はあえてですねここからぐらーっとね15分ぐらいですね歩いてきました。歩くのも全然ありだと思います。なんかバラ園みたいなのもありましたし、こういう魚たちを見ながらね歩くのもいいんじゃないでしょうか。こちらが噴水です。でさらにまっすぐ進むとパークの入り口になります。はい、では先ほど行ったですねここですね、あのスターウォーズとマーベルのグッズがあったところからちょっと右に行きまして、お次はですねここですね、ディズニーストアらしきところに行きたいと思います。ワールドディズニーです。でさらにこっち側に来るとレゴとかね、あとはあそこら辺がですねこの美女と野獣のミュージカルの場所になるんですけれども、でそちらの方もねまた後ほど見てみますの でとりあえずこのショップの中見てみたいと思います。はい、中です。超巨大です。グッズもたくさんですね。ダッフィーとかシェリーメイのグッズもここで買えちゃうみたいです。パーク街で買えないのは日本だけですね。ここがワールドディズニーです。で隣にですねなんかゴンチャみたいなヘイティーっていうですねタピオカ屋さんがありました。でカフェがあって、ここにレゴがあります。このレゴがちょっと面白そうなんで中見てみましょうか。上にも行けるみたいですね。ここにリトルグリーンメンたちがいます。上にマーベルのレゴがあります。ここにムーランですね、ムーランのレゴ。パレードとかもそうですけどムーランがすごい推してますね。はい、ということでこちらがですねディズニータウンでございました。すごい広くてね広大な地でしたね。食べ物もたくさんありますし、美女と野獣のねミュージカルとか、またディズニーストアみたいなところとかたくさん楽しみました。もう2時間ぐらい入れますね、本当に超楽しかったです。一風堂もありました。あそこに太鼓があります。日本の一風堂がなんと中国に。いいね。ここら辺は食べ物通りですね。こんなところにグーフィーとチーデーが、ただいま2時になりました。今からですねトイストーリーホテルにね1回戻って荷物を受け取ってですね、空港に向かっていきたいと思います。いやもう完全にねこちらパークからはおさらばとなります。いや楽しかったな。またね来ますよ。でも、それでは上海ディズニーランドさらば、名残惜しい。はい、3時です。空港に着きました。今からチェックインしたいと思います。空港に来て1時間半でようやく出国のね手続きできました。いや中国から出るの超大変ですね。日本楽々なんですけど、すごい警備がすごいですね。めっちゃ大変でした。今4時半で5時半フライトですので、あと1時間ほどですね、まあ、軽くこの辺パパッと見て日本に帰りたいと思います。さらばチャイナ、また来たいです。では上海さようなり、ありがとうございました。10時50分です。いや羽田空港着きましたよ。ただいま日本。いいね、もういろいろ日本語とかがあってね安心します。ということで今11時なんですけれども帰りたいと思います。我が舞浜ただいま、12時でございます。舞浜行き着きました。いやお疲れ様でした。ということでね、もう家に帰って今日はぐっすり寝たいと思います。また明日はね仕事ですからね、忙しいですね本当にね。はい、いやでもね本当楽しかったです。もう2日間しかいなかったですけれどもね、まあ、とっても充実できたなと思います。でもこれでねもう本当に簡単に上海まで行けることが分かりましたのでね、また時間が2日間ぐらい取れましたらですね行きたいなと思います。
まあ、本当はね香港も行きたいなと思ってるんですけどね、まあ、今あのニュースでも分かる通りですね、あの香港結構すごい状態ですのでね、あの占領されちゃったりしてるみたいなんで空港が、まあ、とりあえず結構危ないということで、香港は当分はいけないと思うんですけれどもね、まあ、その分上海に行った感じなんですが、いやでもとりあえず楽しかったです。はい、それでは今日はですねこれで終わりにしたいと思います。もしこの動画面白いなと思いましたら、いいねボタン、コメント、チャンネル登録お願いいたします。それではジョンマジでした。おやすみなピー。